プデートの件も忙しいんだけどさ、ウキウキだし。でも実はもう次のイベント始まるから予習していこう。おはようございます、こんにちは、こんばんは、おやすみなさい。日曜日の朝、皆さんいかがお過ごしでしょうか。東京は、久しぶりに太陽が出てます。皆さんのエリアはどうでしょうか。イーサンです。元気ですか。結構元気になった。昨晩は遊んでくれた魔法使いの皆さんありがとうございました。とても楽しゅうございました。京都の、ね、ライブ配信はなかなか、もうちょっと今回はね、アーカイブにも残さないで、ちょっと長くもなっちゃったんで、そのアーカイブ残すように、なんかこう企画立てて、まあ、やった方がいいかななんていうふうに今回思いましたんで、次のね機会の時にはまた楽しみながらなんか面白いことをやりましょう。本当にありがとうございました。なんとね、25日の土曜日、まあ、ヌライベントがね、水曜日までで、でそれが明けてすぐに週末イベント来ます。見ていこう。はい、魔法使いの週末でございます。いつも通り、オレンジハートさんの、資料を丸パクリさせていただいております。オレンジハートさんありがとうございます。今後ともよろしくお願いいたします。はい、でですね、ちょっと iPhone の画面も出してるんですけど、さっきも言ったように、まあ、予習および準備がね必要ですので、また準備しながらやらさせていただきたいと思います。でね、最近気づいたんですけど、教授でね、逮捕で自動的にやるのにおいてね、私ちょっとね、ホグデンのね準備ね、廃墟の2とかじゃないと全部そのなんていうんですか、逮捕だけでやりきれないのかなと思ったら、実は廃墟の3とかは微妙なんですけど、5とかは いけるんですね。集中力の数からすると、ちょっとやってみましょう。はい、ね、自動でホグデン落ちないかな。はい、それじゃあ見ていきましょう。早速、魔法使いの週末、またすみません、iPad 見ながらなんで視線下行きますが、お許しください。まずね、日時だよね、日時、大事な日時。はい、7月の25日の土曜日、土曜日になってすぐの朝の3時から火曜日の28日の朝3時までということになっているそうです。そうそう、ここだと相手が強いから一発ずつぐらいは入れないとまずいのかな。あ、そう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 、死んじゃうんだ確か。これがね、集中力3でしょ、集中力2じゃない、だ基本的に大丈夫なんですよね。だから宿井人も一発ぐらい入れとけばいいんですかね。でプロテゴも、あ、何もしなくてもプロテゴかけていけば大丈夫なのかな。まあでもちょっと説明しながらだからね。はい。そして今回の、主演は、こちらのホグワーツの伝説の痕跡のうち、この子たちです。全部じゃないんだね。ちょっと前までね、ちょっと前までハーマイオニー様が出てくれるかと思ってました。ヘドウィグ、若き日のウィーズリー、ハグリッドと和田アキ子、あと若きのルーピン、ルービンじゃないんですね、ルービンじゃ。そして、ね、多少苦労されてるかもしれません、ダンブルドア校長ですね、はい、が、出てきてくれるのと、まあ、いつも通りですけども、石の123も落ちますよと。前回の印象なんですけど、1回目に比べて
吉永小次郎、あ、落ちません、はい。石が落ちた率ってなんか高まったような、前回はね、あの初回に比べて思ったんですけど、皆さんどうでしたか。で、前回ぐらい出れば結構石出ましたよね、意外と。はい、っていうことでございます。そして、変わらず、ピンク薬飲むとね、まあ、これらの痕跡が出やすくなるということでございます。はい、あの特別任務ねあります。まあ、後ほどまたやりますので、またこの報酬もありますよということで、あれあれってうるさいんですけどまたね、このお知らせには入ってませんでしたけど、きっとね例の本も入るんちゃいますかね、どうなるんでしょう。はい、そして特別任務見てみましょう。前回と内容は個数ぐらいの違いでしたね。見ていきましょう。ピ、特別任務拡大。はい、最初に、3人以上のチームで砦チャレンジを、3回ですね、3回勝ちましょうということで、これ見えないか、見えた。はい、それと2番目、ホグデンの系統で経験値 800XP ですね。これ 800XP だから、いつものちょっと辛い方ですね、メーター、まあ、3日間あるしたくさん出ると思うんで、大丈夫かと思いますが、登録簿の上のやつを8回ですね。あ、ダンブルドア出ちゃった。レッスンね、いつ入ってきますかねこれ結構ね、今まあまあしょうがないですよね。まあ、もしかすると砦のかけらのひっくり返しでね、痕跡狩ると落ちるだろうと思われるのがフィールドガイド、登録簿のひっくり返しをすると落ちてくるであろうものが、魔法書マニュアルと。で、イベントが、防衛術の本ですね、魔法書のねマニュアルをちょっともらえるかなと思って貯めてるんですけど、レッスンいつですかね、運営さん早めにお願いします。はい、それでね、ちょっと経験値大変ですけど、あのバシバシね買っていきましょう。あのそのストックもね、新しいレッスンのストックにもなるとは思います。はい、ホグワーツの伝説系統のルーン石を10個使おうなので、砦チャレンジを10回ね、黄色エッジのこれですね、ちょうどね左側に、左あの絵に写ってるこの石を使ってチャレンジ10回しましょうということです。それと、ハグリッドと、和田機構を20個回収しよう、ルーピンを15個回収しよう、そして、我らがダンブルドア、校長先生の、痕跡を、まあ、10個回収しようということで、報酬として、赤本3つなどなどもらえると。で、まあ今回これね、特別任務はこれだけですから、カモン、あ、来ない来ないね。なかなか今更なんですけど、プロテをかければいいってことですかね。あの戦ってるとね、説明に支障をきたしますので、プロテをかければいけるのか。4体どう、集中力が減ってくるのかな。あ、だからピクシーとかはかけちゃいけねえのかね、これだってこれで2つ1個かけて足りないですもんね。じゃあピクシー倒して、あれ、あ、これエルクイングじゃん分かってね。ピクシー、これが2つ、ピクシー倒しましょうね。やっぱりあの本当の教授じゃないもんですから、分かってないですよね。これを倒せば集中力が足りるのかな。それであとプロテゴで、あと2つですもんね。これで5で9、あれ違うんだ。だけど使っちゃうから、総合的には足りてるんだけど途中使っちゃうからダメなんですね。
そっか、なるほどね。プロテゴ使えばいいのか。まあ一発ぐらいさせてくださいと。はい、これで。はい、進めましょう。あ、なので、今回とね、同様に今、もしかするとここに、魔術の本がね、また、どうなんでしょう。5冊ぐらい来るんですかね。これでなんか来なかったらちょっと悲しいですよね。はい。あ、でもそっか。あくまで禁書っていう、あの禁書イベントね、その他のね、魔法使い XP 以外のレベルアップに必要なものはあくまで禁書イベントだけでやるとかだと、まあ、ここでは出ないのかもしれないですね。まあ、ここでね、禁書も出てないわけですからね。はい。まあ、3日間でね、4日間、でゆっくりやっていきましょう。カモンベイビー、うわー、よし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 よもう今日はねこれで終わりですから。はい。でいつも通り無料のギフトは、こんな感じ、忘れずにもらいましょう。SOS バンドル、ピンク薬と、まあ、石とこれですね。まあ、これは前と似たようなもんですけど、まあ、本当にね石が足りない人とエネルギーのね少なめの人と、まあ、宿屋も周辺にないよとかっていう人と、まあ、本当にね、まあ、今ねちょっと東京はね疫病神扱いですけど、コロナがね怖い人については、お家でやるということで、まあ、こういうのねあるといいのかもしれません。お金に余裕ある方はもうぜひ、運営の寄付と思ってゲームの維持運営のためにぜひとも、ご協力よろしくお願いします。カモンヌ、うわー惜しい。はい、まあこんなもんで、1個ね、配信というか収録の途中で出ましたんで効率出ました。ありがとうございます。で、あ、そうだ、現状ね、ちょっと待ってね、これ法務省もないのかな。ああ、これもねまだ34でした。やっぱねこうやってね地道に集めておりますよ。すべてね地道です。これ脅威度こうなんですね。脅威度こうなんですね。早くいろいろと治ってほしいですよね。はい、あと10個、まあ、準備必要じゃないですか。イーさんの登録簿を見てみましょうね。あの部屋北殿、はい、この中では若きですけど、まあまあここは終わってるんで、新レッスンが来れば本を取るために頑張るよっていうことと、こちらは、若ハリがまだなんで、でも、まあ、今回出ませんよっていうことですね。でここヘドウィグなんでヘドウィグだらけですよね。っていうか、まあ今もそうですけどね。はい。で問題ですよ、問題チェスの部屋ね。一応ダンブルドア先生はぬらぬら光らせてるんですけど、もうハーマイオニーちゃんですよね。一応ね準備してるんですよ。13分の8でございまして、あと5なんですよ。レベリングからも解放されて、ちょこちょこ宿やね、昨日もビックロで回してたんですけど、まあフィールドでもそうですけど、ホグデンオレンジとか結構立つのに全然出ないですね。全然出ない。よくね、今まではイベント前に結構ね出てた、なんか出てたじゃないですか。肖像画とかについても
まあ、肖像画はあれかコミュニティでか、週末の時出ませんでしたっけ。出ないか。ダンブルドア先生も別に出ませんもんね。今回きついな。今回ちょっときついんじゃないですか、事前準備も含めて。で、あの地味にね、地味にローンなんでだろう、おかしいな、なんでだろう。遭遇の数は、まあ、私あの自転車移動なんで、多分まあこう合ってるのをスルーしてるっていうことだと思うんですよ、多分ね。あのほとんどね、確か記憶によってもね、保護伝のオーラなしとかは全然撮ってないし、あの黄色系とかも撮ってないから、あのもういつでも撮れると思ってちょっとあの油断しておりましたが、まあ、結局それで苦労する羽目になりました。今回はちょっときついかな。で、まあ、ただまだ、時間ねありますんで、あと3日とかあるから、ちょっとこまめにね検知器焚いてみたいと思います。はい、必要なエアゴは、ここはいないんですよね。ここいないんですよね。ここは今あのもう新レッスン用に撮ってます。ここは和田明子まあここもあの取り手の分だけで終わりなんで、まあまあ和田明子さん30個なんで黄色オーラは結構立つでしょうから、まあ、もし新レッスン来てくれたら、あの黄色オーラレベルに応じてね本の冊数が増えてくれるなら、まあ、黄色オーラで稼ぐのがいいかななんていうふうには思うんですけども、皆さんはいかがでしょうか。まあね、新レッスンのね内容次第ですよね。月曜日とかに行きませんかね。あの週末イベント前になんか来てほしいですよね。はい、運営さん待ってます、よろしくお願いします。はい、あのてな感じで、すいません、あの説明なのか、自分の準備なのか準備っていうかあのね、プレイなのか、準備プレイなのか、あのもっさりしてわからない、わかりにくい動画をいつもやっております。こんなねわかりにくい動画でもよろしければ、ぜひともチャンネル登録の上遊びに来ていただけると本当に励みになりますんで、よろしくお願いします。まあ、一応ね今後多少のね新展開も見込めますんで、まあ、そういった情報はね、なるべく早く、今週からもうちょっと忙しくなるんですよ、おかげさまで。もう本当にこんな時期なんですけど、動画の更新もね少し減ってくるかもしれませんが、あの基本なんとかね短いながらも、朝のタイミングでね上げていきたいなっていうふうに思ってますんで、よろしければ本当時々遊びに来てくださいませ。ませよろしくお願いします。それでは日曜日の朝なんですけど、東京はね久々の天気なんで、あのきっとねお出かけになる人もいるかと思いますが、まあちょっとねいろいろとめんどくさいんで、ちょっと密閉空間はね気をつけて、まあ、外はね大丈夫でしょう。まあそういうちょっとねやばいところだけ気をつけて、楽しく過ごしましょう。でまたねちょっと天気のね悪いエリアもあるかと思いますが、まあ、そういう方はちょっと、家でこうやって準備ねはあ、マヨに揃ってる人羨ましいなはい、そんな感じで水曜日のイベント、あとね新しいレッスンに備えましょう。それじゃあ、まあ、あのまたぜひ遊びに来てください。次の動画でお会いしましょう。さよなら。